本日は JR 東日本の超お得パスキュンパスを使って1万円で日帰り旅へ。乗って食べて乗って食べて東北6県のグルメを満喫します。皆さんこんにちは、シオネルです。はい、私は今早朝東京駅に来ております。今日は1年ぶりのキュンパスを使って東北6県のグルメを満喫する旅に行ってきます。実はですね、まだキュンパスを発見していなくて、東京駅で発見しようと思ったらなんと5時半からでした。最初は6時4分発のやまびこの自由席を利用しようとしていたので、5時半から改札が開くので、これは席に座れるんだろうかとかなり不安に思ってます。さあ5時半になったと同時に切符を発見し、そのままホームに直行します。改札に着くとすでに人はおらず、さらに不安に。ホームに上がると今から新幹線が来るのか、自由席があるのか、そもそもキュンパスの日なのか、すべてを疑うくらい人がいません。去年はこんな感じだったのに。去年のあれを経験して皆さん辞めたのでしょうか。もしかすると指定席争奪戦の方が激化しているのかもしれません。5時40分くらいになるとじわじわ人が増えてきました。列車が到着。ロングノーズと鮮やかな常盤グリーンカラーの車体が印象的ないい5系です。座席は余裕で窓側を取ることができました。というか、そもそもガラガラです。あまりにも去年と変わっていてびっくり。6時4分、東京駅を出発しました。朝日に照らされるビルとまだ薄暗い街を照らす明かりがとっても綺麗。旅の始まりからワクワクする光景ですね。キュンパスとは JR 東日本と一部の第三セクターが1日1万円で乗り放題になる超お得な切符。去年に続き今回もたくさんの列車に乗車して1日たっぷり満喫する予定です。お手洗いは男性用、男女共用、女性共用と充実。淡いピンクとブルーが優しくにじむ空にうっすらと富士山の姿が浮かび、新しい一日が静かに始まろうとしているようです。この穏やかな時間を味わえるのも早朝の良さですね。今日は長い一日になるので、ここで少し寝ておくことにします。大宮からはたくさんの人が乗車して、おそらくほぼ満席に。7時58分、あっという間に一つ目の県、宮城県仙台駅に到着。ここで多くの方が下車されていました。私は次の新幹線が8時50分なので、45分くらいの時間で仙台飯を食べます。改札が3階だったので1つ降りて2階へ。やってきたのはラテカフェオーダー。仙台に来たらまずはこれということで、はらこ飯茶漬けを注文。朝ごはんにぴったりですね。鮭のうまみが溶け出した出汁が美味しい。スルスルと喉を通っていきます。そしてイクラはプチプチ、あられはザクザク。異なる食感も楽しめて嬉しいです。締めにミニずんだ3色団子。朝からほっこり宮城を味わえる時間に幸せ気分です。時宗くんが8時27分を知らせてくれています。次に乗るのは全車指定席のはやぶさですが、指定席は取っていません。ここから特例措置を利用して盛岡まで向かいます。この案内表示がとてもわかりやすいですね。
特例措置は仙台から盛岡までで乗車する場合、101、103号のように途中駅に停車する列車は指定席を取らずに空いている座席に座ることができます。次に仙台から盛岡まではやぶさに乗っていくんですが、誰も並んでません。私が仙台に着いた時は結構並んでたので覚悟してたんですが、なんか意外といい時間を進んでいるのかもしれません。ホームで列車を待っていたら、なんとやってきたのはイーストアイ。初めて遭遇しました。先頭に並んでいましたが、列を抜けて記念撮影。最後尾にはなってしまいましたが、そもそも人数が少ないので意外と座れるかも。余裕で、しかも窓側に座れました。8時50分、仙台駅を出発。この移動でも充電ができるというありがたさといったら、停車駅が多いと初めて知る駅や魅力も多くて楽しいですね。雪がうっすらと見え始め、どんどん北に進んでいることを実感します。10時2分、2つ目の県、岩手県盛岡駅に到着。盛岡駅到着しました。これは何だろう。なんかすごい大きな歌？わかんないです。これから11時29分発に同じホームから新幹線が出るので、それまでの間にちょっと買い物をします。急いで北改札口を出てすぐのところにある岩手てとてとさんへ。ここでは盛岡のソウルフード福田パンが販売されています。種類豊富で悩みます。時間的には結構余裕で購入し終わりました。意外と時間が余ったので、盛岡駅乗車記念スタンプを押したり、外まで駅を見に行ったり、最後に改札内でわんこそばを食べて、またまた特例を利用してはやぶさ7号新函館北斗駅に乗車。盛岡から新青森間は指定席券不要で空いている席に座れます。こちらも座席に余裕あり。ちょっとの時間でも充電しておきます。パンは後で食べるとして、牛乳はぬるくなる前に飲んじゃいます。瓶牛乳に惹かれて栗駒高原牛乳を購入。生クリームが浮きますのでよく振ってくださいと書いてありました。紙パックじゃなくてよかった。この生クリームがとっても美味しくて、新感覚牛乳が最高でした。11時16分、3つ目の県、青森県新青森駅に到着。ねぶたやねぷたを見て青森に来たことを実感したら、在来線乗り場へ向かいます。ここから JR 奥羽本線に乗って青森駅へ。
盛岡の時に寒いって思ったけど、青森の方が寒い。すっごい雪だ。さあやってきました。新幹線より乗車率が高いかも。やっぱり皆さんせっかくのキュンパスはよりお得に青森を訪れる方が多いようですね。一面の雪景色の中を進んでいく全面展望。普段はなかなか見ることのできない光景にかぶりついてしまいます。雪は家の屋根まで高く積み上がり、普段雪とは無縁な私はその降雪量に驚き興奮します。ですが同時に除雪の大変さも考えてしまいますね。駅に停車中の E751 系スーパー津軽が見え、11時43分青森駅に到着。次の列車は約1時間後の12時40分。うおー、すごい雪だ。かなりの高さ積もってますね。今日はAファクトリーというところに行きます。結構これは危ないかも。おしゃれな工場が並んでいるみたいで可愛い。中はお土産屋さんと飲食店が入っているみたいです。私はもちろん青森といえばのアップルパイ。美味しそう。パイ生地もリンゴもツヤツヤです。弘前アップルパイ総選挙を3連覇しているみたいで、食べるのを楽しみにしていました。本当に美味しかったです。サクサクの生地は程よいバターの香りがして、リンゴは少し酸味があります。このリンゴを贅沢にいただいている感じも最高ですね。お店の目の前は青森ベイブリッジと陸奥湾。巨大な青森モニュメントと記念撮影をして急いで駅に戻ります。これから乗車するのは青森駅を出発して秋田駅までを結ぶ特急スーパー津軽2号。こちらスーパー津軽に乗車します。新幹線で行っても普通列車で行っても約3時間半かかるところを2時間45分で走ってくれます。3時間半普通列車でロングシートはちょっと辛いと思うので、とってもありがたい存在ですね。今回はこちらの自由席に乗車するため争奪戦を恐れて早めにホームに来ました。出発の20分前に列車の扉が開き、余裕で窓側をゲットと言っても、その後すぐに席は埋まりだして、グループで隣の席に座れない方もいたので早めに来た方がいいですね。座席の幅も狭すぎずリクライニングも倒せるので快適な移動ができることにルンルン。ほっと一息ついて4分ほど遅れて青森駅を出発。この列車は特急スーパー津軽2号秋田行きです。遅れてました青森鉄道からのお客様、お乗り換えお待ち時間の発車のため、現在青森駅4分ほど遅れて発車しております。青森駅を4分ほど遅れて発車しております。お伝え列車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。新青森駅に到着。結構並んでいますね。立ち席の人はいないようでしたが、グループで乗車したい、窓側に座りたいという方は始発駅である青森駅からの乗車が良さそうです。先ほどの A ファクトリーでちゃっかりお土産も購入しました。2時間45分の長旅。ここで盛岡駅で買った福田パンをいただきます。パンを食べながらの移動はなんだかいつもと違って遠足気分で楽しいです。ふわふわのコッペパン、食べると少ししっとりとしていて王道のあんバターがよく合います。
この列車では車内検察がありました。キュンパス利用の際は切符の提示と降車駅を伝えるという方式でした。車窓には大きな岩木山。少し天気が不安定でしたが、ちょうど雲も流れて頂上まで綺麗に見ることができました。なだらかに広がり、雪をかぶった姿が迫力もあり、とっても綺麗。車内ではうわーっと声が上がっていて、同じ感動をこの同じ列車に乗車している方々と共有できているんだなと嬉しくなります。30分ほどで弘前駅に到着。ここで降車される方も多く、空席がちらほら。弘前駅を出てからはリンゴ畑も多く見えて、さすがリンゴの駅だなと実感します。少し古めではありますが、お手洗いと洗面所もあるので安心です。合併しない不思議なリンゴとして注目される千雪りんごのジュース。その土地の特産品を味わいながらする旅というのは、味覚からもその土地の魅力を感じ、旅の思い出をより深くしてくれます。五能線の起点駅である東能代駅、待合室が熊ゲラ編成風になっています。そしてこんなところで磐越物語号に遭遇しました。この列車、座席下にも暖房が入っているので、とても暖かくて、雪の景色が眩しいのもあって、かなりうとうとしてしまいます。一面雪景色を走っていると、たまに海に見えたりもします。油断していたら本物の湖にも出会ったり、せわしなく楽しい車窓でした。まもなく終点秋田。15時15分、4つ目の県、秋田県の秋田駅に到着しました。改札を出ると、秋田を代表する秋田竿燈祭りの竿燈が展示されていたり、大きな秋田犬にも会えました。その横にはまた男鹿の生揚げ、記念撮影スポットがたくさんあって面白いですね。改札目の前にあるいきそば白神庵で秋田のギバサをいただきます。速さ重視で立ち食いを選びました。到着しました。キュンパスの提示で生卵が1個無料でついてきました。こちらのネバネバのものがギバサです。秋田では昔から食べている海藻だそうです。甘めのお出汁がギバサのぬるぬるとともにそばにまとわりついてきます。この食感がとても良かったです。すすればすするほど口に運びたくなるトロントロンな食感、癖になるお蕎麦でした。またよく来てきたな。面白いとこいっぱいあるからじっく
ここで本日初めての指定席券を利用します。16時12分発小町38号に乗って仙台へ。初めての秋田新幹線、ワクワクしながら夕日に照らされる E6 系を撮っていたら、ふと振り返ってみるとイーストアイダッシュ D がいました。こちらも初めて見ました。イーストアイと同じ日に遭遇できるとはびっくりです。秋田新幹線小町38号東京行きです。見るからに体を包み込んでくれそうな座席、からし色っぽい優しい色合いも素敵です。大曲駅までは進行方向が反対向きに進みます。これは大曲駅でスイッチバックして進行方向を変えるためだそうです。新幹線でスイッチバックというのは違和感がありますが、アトラクション感覚で楽しいですね。ご利用になる場合には必ず小町38号と書かれました指定席券または指定席特急券が必要です。車との並走を楽しんだり、住宅のすぐ近くを走ったり、雄大な山々を見ながら走ったり、ミニ新幹線ならではの車窓に釘付けになります。だんだんと空が暗くなり、街の明かりがポツポツと輝き始めました。夕暮れから夜へと移り変わる瞬間はどこか幻想的で旅情を誘いますね。18時29分仙台駅に到着。18時44分発やまびこ156号東京行きに乗り換えます。すでに宮城県は回っているのですが、15分の間にずんだシェイクチャレンジ、結構余裕でしたね。改札出てすぐあるというのが嬉しいです。そしてホームに向かうと待っていたのはディズニー新幹線。今日は何かとラッキーですね。自由席は空いていて窓側に座れました。19時10分、5つ目の福島県福島駅に到着。山形新幹線との連結を見届けます。
次の出発まであと15分くらいしかないので、急いで駅直結エスパルの福島土産館へ。ちょっと福島はかなり時間がなかったのでお土産を購入しました。時間がないのにね、道も迷ってしまいました。これから最後の都道府県に向かいます。福島はね、また今度ゆっくり来たいなと思ってます。19時36分発翼153号山形行きに乗車して最後の目的地へやってきたのは E8 系。福島駅から新庄駅間の乗車は指定席券の利用回数に数えることなく空いている席を利用できます。福島駅からはこの特別措置を利用して乗車します。今日自由席も指定席の特例区間も全部座れました。あれ、かなりラッキーだったんでしょうか。ここで列車は緊急停止。帰りの列車も決まっているため、少しでも新幹線が遅れると食べる時間がなくなってしまうので結構焦ります。ただいま踏切内に危険を認めたため停車しております。安全確認を行っております。運転再開まで少々お待ちください。本日は列車が遅れまして申し訳ございません。先ほど前方の踏切に危険を認めたため急停車いたしました。安全確認を行いましたが運行に支障はございませんので、ただいま運転を再開しております。列車が遅れまして申し訳ございません。20時15分、5分ほど遅れて最後の6個目山形県の米沢駅に到着しました。米沢といえばもう食べるものは決まっていますよね。めちゃめちゃ危ない。今日一危ない道のりです。誰？こんなとこに雪山を落としたの。ほんまに危ない。ほんまに危ない。あ、着いた。ここだ。入れるかな。危ないから急いで選ばないと。よいしょ。今日は食べたいものが決まっている米沢牛の男子を売り切れてる。失礼いたします。本日はご来店ありがとうございます。先にお飲み物お決まりでしたらお伺いいたします。黒ウーロン茶でお願いします。はい、かしこまりました。そちらのタブレットの方からご注文の方お願いいたします。黒ウーロン茶ですか？黒ウーロン茶の方こちらの方で。あ、わかりました。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。テーブルの会計となります。失礼いたします。今日は最後ね。米沢牛の焼きすき、そしてハラミを注文しました。見てください、美味しそうです。実は今回が初の一人焼肉デビュー。個室だったのでありがたかったです。米沢牛は脂がさらっとしていて何個でも食べられそうです。もう危ない道は通らないけど車来た。
どうしよう。じゃあやっぱ歩道歩かないといけないのか。怖いよ。怖いよ。そしてね、今外は2度です。さっき焼肉の日ですごい温まったのに、もうあっという間に寒い。なんか東京はもう暖かくなるって聞いて、なのに私はずっと寒い方向に進んでます。寒いよ。でもこれで、東北6県全部回ったので結構満足。食べた帰りに福島で買ったお土産も食べます。私の身長なんか優に越す高さで積もってるっていうか、避けてるから積もってるんだけど、一応触ってみよう。あ、こっち。寒いし、滑るし。では最後に2つ目の指定席をここで使用して21時17分発翼160号東京行きでお家に帰ります。待って、米沢ヒューいる。うわー、大きい。ではまず福島で買ったお土産を紹介します。こちら日本三大まんじゅうの柏屋薄皮まんじゅう。ちょっと私薄皮まんじゅう大好き。福島名物です。これは5個入り。そしてじゃん、ママドール。これ食べたことないんですけど、福島土産で一番だって聞いて、今回は絶対に買うぞって決めてました。これはね、逆向きだった。消費期限は3月6日なので意外と短い。どんな感じなんだろう。ママドールはバターを使った生地でミルク味のあんを包み込んだ焼き菓子。中のあんがホクホク食感という感じで自然な甘さがとても美味しいです。ということで本日はキュンパス1日券を利用して東北6県を巡ってきました。今回の移動にかかった金額は通常なら54,159円、キュンパス1万円のおかげで44,159円もお得に旅ができちゃいました。いろいろと焦ったり嬉しかったりするハプニングもあって、美味しいグルメも満喫できて、とっても充実した日帰り旅になりました。今年もキュンパスが出て本当に嬉しいですね。ということで本日も最後まで見てくださりありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。